ミリー君、ビーストさんのことが好きなんですか？もしよかったら一緒にディナーでも。最高のデートを前立てするってわけね。人生捨てたもんじゃないってことを教えてあげないと。ムード作りなら俺に任せて。連連ステップを特別に伝授してやる。実そんなの無理ですよ。2人ともすっごいいい雰囲気なんです。ミリー、今夜はありがとう。私、ミリちゃんのこと好きになっちゃったかも。